ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は賭け狂いツインから、ダウトポーカーを紹介していくぜ。トランプを使ったギャンブルね。ダウトポーカーはどんなギャンブルなのかしら。ハンドの強さを自由に変更できるポーカーだ。嘘を本当にするギャンブルだぜ。豚をストレートフラッシュに変えることができるのね。ルール説明の前に、まずは登場人物を紹介してちょうだい。対戦相手はジュラク幸子、作中負けなしの強キャラだ。ジュラクはサオトメをペットにするために、あの手この手で近づいてくる。今回はトバ嵐として登場し、サオトメと一騎打ちを望んでいるぜ。その一騎打ちがダウトポーカーなのね。正解だ。一方、トバ嵐の存在を知らない主人公サオトメメアリは、文芸部でダウトポーカーのディーラー業務をこなしていた。たくさんのお客さんで賑わっているわね。男は去りさせてもらうわよ。どれどれ、いい男はいるかしら。可愛い系プリンス男子に、ビジュアル系イケイケ男子、ワイルド系ツンツン男子に、インテリ系メガネ男子。キャー、粒揃いじゃないの。そしてジュラク幸子だ。なんでいるのよ。ジュラクもダウトポーカーで遊んでいるわね。モブキャラとジュラクの対戦を見ながら、ルール説明をしていくぜ。よろしく頼むわ。ダウトポーカーはダウトとポーカーの複合ゲームだ。はじめに手札が5枚配られ、チェンジは1回。ハンドが確定したらベッティング、降りたプレイヤー以外で勝負だ。ビジュアル系が勝負に乗ってきたわね。勝負するプレイヤーが確定したら、親から順にハンドを宣言する。ただし、この宣言は嘘をついてもいい。豚でもストレートフラッシュと宣言してもいいのね。でも、嘘をつき放題ならプレイヤーは毎回最強ハンドを宣言するわ。そのためのダウトだ。ダウトを宣言することで、相手の嘘を暴くことができるぜ。怪しかったらダウトを宣言するのね。両者ダウトを宣言したわ。ダウトされたプレイヤーは手札を開き、宣言通りならそのハンドで勝負。ジュラクは嘘をついていないわね。VK のダウトは失敗だわ。宣言と手札が違う場合、ダウト成功。嘘を見抜かれれば役なし、どんなにいい手でも敗北だ。見抜かれれば即負けなのね。ダウトの宣言にデメリットはあるの？ダウト宣言にはチップの上乗せが必要だ。当てれば問題ないが、外れれば倍払いだ。なるほど。倍払いのリスクがあるから、安易にダウトできないのね。ジュラクは一方的に勝ち続け、強者の品格を見せつけたぜ。モブキャラ全員ボロ負けしているわ。強すぎるジュラクに恐れをなし、卓を囲う者はいなくなってしまった。あれ？これってまずくないかしら。お客さん来ないと収入が断たれてしまうわ。ああ、これこそがジュラクの狙い。トバの客足を途絶えさせることで、サオトメを鉄火場に引きずり出したんだ。サオトメも対応せざるを得ないわね。ちゃっちゃと倒して客足を回復させましょう。ジュラクは片方が果てるまで勝負が続くデスマッチを希望。資金はジュラク500万、サオトメは追加投資ありの500万だ。賭け金500万を取り合うのね。サオトメとジュラクの戦いを見に行きましょう。さあ始まりましたダウトポーカー。第1回戦はジュラクの親番からスタート。カード交換はジュラク1枚、サオトメ3枚だ。ハンドが確定したわね。次はベッティングよ。ジュラクのベットは10万、サオトメの器を測りに来たぜ。目がギラギラしていて怖いわ。ちょっとゴンさんに似てるわね。ジュラクの気迫を跳ね返すようにサオトメはレイズ100万円だ。額で下ろす作戦ね。レイズを乱さなかったのは偉いわ。でも10万に対して100万のレイズ、それはミスプレイじゃないかしら。ああ、100万円は圧をかけすぎだな。もしジュラクがいいハンドなら、サオトメは返り討ちに合うだろう。つまりこのレイズは愚策だ。リスクが大きく、リターンが少ないのね。ジュラクはどんな対応をするのかしら。サオトメのレイズに対し、ジュラクの宣言は、コール。まずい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 、初戦から高額ギャンブルだわ。次はダウトポーカーの要、宣言タイムだ。ジュラクの宣言はクイーンの3カード。サオトメはフルハウスを宣言。フルハウスはそうそう来る手ではないわ。初回から嘘の宣言をしたのかしら。ジュラクはサオトメを一別し、ダウトを宣言。サオトメのフルハウスを疑っているのね。ああ、それに宣言でハンドが負けているから。勝つためにはダウト成功が必須だ。ダウト成功なら、役なし対3カードでジュラクの勝ちね。サオトメは引き分け狙いでダウトするのかしら。いや、サオトメはダウトを宣言しなかった。え、つまり本当にフルハウス引いてるの？ダウトされなかったジュラクのハンドは3カードで確定。勝敗はサオトメのハンド次第だ。手札を開示するぜ。ショーダウン。サオトメのハンドは宣言通りフルハウス、ジュラクのダウトは失敗していたんだ。1回戦はサオトメの勝利、200万を獲得したぜ。ジュラクにいっぱい食わせたのね、ダウトへのミスリード見事だわ。ああ、だがジュラク本人はこの表情だ。うわぁ、こっぱ、腹は谷へ繰り返ってるじゃない。無言の圧力が痛いわ。第2回戦、ベッティングは50万で勝負成立。親のサオトメの宣言は7のワンペア。ジュラクの宣言は10のワンペアだ。ねえマリサ、あたし気づいたんだけど。このゲーム、先に宣言する方が不利じゃない？よく気づいたな。このゲームは先手の方が不利だ。後攻は嘘をつくかつかないか。先攻の宣言を聞いた後に決められるからな。先攻の宣言より自分が弱い手札なら嘘をついて。先攻の宣言より強い手なら嘘つかなくていいものね。
だが、10のワンペアのようなありふれたハンドでは嘘か判断できない。残るはダウトしなければ負けるという事実だけだ。ダウトは倍払いのリスクがあるけど、怯えていては絶対に勝てないわ。サオトメは恐れに打ち勝ち、ダウトを宣言。ジュラクはダウトを宣言しなかったわね。嘘をついてないと判断したジュラクは、負けを認め、カードを公開。ジュラクのハンドは豚、10のワンペアではなかったぜ。サオトメはダウト成功で2連勝。決着の500万まであと半分よ。このまま3連勝しちゃいなさい。いや、第3回戦からジュラクの反撃が始まるぜ。サオトメはジュラクのベッド10万にかぶせ強気の100万レイズ。勢いがいいわね、手札がいいのかしら。いや、サオトメのハンドは豚、役なしだ。豚は弱いから100万かけちゃダメ。落ち着くんだ、サオトメには何か策があるんだろう。ジュラクの宣言は7とクイーンの2ペア。サオトメの考察によると、ジュラクの宣言は嘘の可能性が高い。どうしてよ。基本的に先手はダウトしないと勝てないからだ。そのため先手は強いハンドを宣言したい誘惑に駆られる。特に今回は額が大きいからな、嘘をついた可能性は十分ある。なるほど。サオトメはハンドでの勝負をして、ダウトを見抜くことにかけたのね。ジュラクにバレないといいけど。お前、豚だろう。バレたー。ジュラクにはバレバレだったようだな。サオトメは10敗の豚を宣言。作戦を強行したのね。宣言で勝っているジュラクはもちろんダウトを宣言しない。サオトメは豚を見抜かれたため、焦り気味にダウトを宣言したぜ。しかし、ジュラクのハンドは宣言通りクイーンと7の2ペア。サオトメは倍払いのペナルティを受けてしまった。あちゃー、サオトメやっちゃったわね。1回戦目の勝ちがチャラだわ。連勝を止めたジュラクはさらにサオトメを煽る。そんなものかとな。1回勝っただけで煽りに来るなんてムカつくわね。勝ちを拾ったことにより、場の流れはジュラクに傾き始める。4戦以降、ジュラクのダウトの精度が向上し、連続で嘘を見破られていくぜ。まるでイカサマでもしてるような勝率だ。急に強くなったわね。嘘が見抜けるようになったのかしら。ああ、ジュラクは些細な仕草や呼吸からサオトメの心を読んでいるんだ。そんなこともできるのね。その結果リードしていたサオトメは逆転され、現在持ち金はジュラクが650万、サオトメは350万だ。負けているけどまだまだ取り返せる額だわ。サオトメは身を削りながら楽天の一手を狙っている様子だ。華麗な逆転劇を期待しているわ。それに気づいたジュラクは、勝負しないと勝てないぞ、かかってこないのかと挑発。ベッド100万の勝負を持ちかけるぜ。見え見えの挑発だから、ここは降りるのが正解だわ。しかし、サオトメは挑発に乗り、持ち金すべてをレイズ。この1回にすべてをかけたぜ。挑発に乗っちゃったのね。サオトメはよほど手札がいいのかしら。それとも全くのハッタリで、内心震えているのかも。ジュラクはコール、宣言はエースの3カードだ。とても強気な宣言ね、ハッタリじゃないかしら。サオトメはハートのフラッシュを宣言。そのハッタリは誇張しすぎよー。宣言が嘘かどうかはまだわからないぜ。しかし、この宣言はサオトメが勝てる唯一の手段なんだ。唯一の手段？どういうことかしら。サオトメはただジュラクに連敗していたわけではない。ジュラクのダウト成功率の高さからイカ様を疑い、場をよく観察した結果ジュラクのイカ様を発見したぜ。連続ダウト成功には裏があったのね。イカ様の種を教えてちょうだい。ズバリジュラクのイカ様はカードのガン付けだ。カードに印なんてあったかしら。至って普通のトランプよ。事前に確認しただろうと答えるジュラクに、エースの3カードとキングと2、エースの3カードとキングと2、それがジュラクの手札だと言い放ったぜ。急に何を言ってるの？サオトメどうしちゃったのよ。印があれば、当然サオトメにもカードの推測は可能だ。すごい、どこに印があったの？答えはカード裏の模様だ。裏の模様？全部同じに見えるけど。注目すべきはカードの切り口、模様が途切れる位置が違うんだ。本当にわずかな差だから、ここは一時停止必須だぜ。確かに右上の模様が違うわ。見ていたのに案外気づかないものね。でも細かすぎてトランプ52枚の区別は不可能に感じるわ。もちろん52枚の判別には細かすぎて使えないだろうな。でも52枚じゃなく、13種類なら判別できると思わないか？どうして13種類？もしかしてエースからキングのこと？ああ、おそらくジュラクはエースからキングまでの切り口を暗記し、裏面からカードを判別していたんだろう。相手のカードが分かっていれば、ダウトは必ず成功するわ。これがジュラクの必勝法だったのね。でもサオトメはハンドがバレているのになぜレイズしたのかしら。手がバレていたら勝てないわよ。カードの切り口は数字に対応している。裏を返せばスートはわからないんだ。スートで成立するハンドは何が思い浮かぶ？フラッシュね。つまりジュラクはサオトメの手札を見て、豚だと誤解したからコールしたのね。正解だ、フラッシュは唯一スートで成立するハンドだ。あれ、もしかしてジュラクは今ピンチなんじゃない？もしジュラクがダウトを宣言すれば、持ち金650万引く700万で残金0。サオトメの勝利になるわね。ジュラクのハンドを把握しているサオトメは当然ダウトを宣言しない。勝負の行く末はジュラクの選択にかかっているぜ。
ついに呪落を追い詰めたわね。ダウトするのかしないのか、勝敗を決する選択になるわ。呪落はコールしたのか、はたまた勝敗はどうなったのか。続きは原作で確認することをお勧めするぜ。想像を裏切る展開に驚くこと間違いなしだ。不利な状況をひっくり返すのかしら。続きが楽しみね。次はどんなギャンブルを紹介してくれるの？次回はデリバリーカジノ漫画、メイのメイデンを紹介するぜ。デリバリーカジノ？お客さんの家でギャンブルするのかしら。ああ、主人公のメイが働く風俗店、メイデンスは、ギャンブルに勝てばどんなプレイもできるデリバリーヘルスだ。美少女とあんなことやこんなことができるのね。やばい客に当たらないといいけど。中には裏オプションを頼むやばい客もいるが、主人公のメイは強すぎるため、エーチなシーンは訪れないぜ。エーチなシーンが苦手な人も楽しめるわね。さらに次の投稿は、賭け狂い本編から、2枚インディアンポーカーを紹介するぜ。ついにギャンブル教のジャバニー猫が登場するのね。その主人公サオトメメアリとの共闘は必見よ。ダウトポーカーの話は以上だ。楽しんでもらえたかな？最後まで視聴してくださり、ありがとうございました。ぜひ、チャンネル登録をお願いします。それでは次回も、ゆっくりしていってね。おすすめの動画はこれよ。クリックしてみてね。タイトルに注目よ。